11月までにやっておきたいこと。ジャスパルと申します。とっても楽しかった2周年記念フェスティバルが終わりまして、ポケモンスリープ3年目が始まった感があるわけなんですけれども、来月上旬に若草 EX が来ますね。もう間もなく。そして9月に来光水君限定リサーチ、さらに11月に新フィールドアンバー渓谷を控える3年目。その最初にやるべきことは、アンバーに向けた準備だと思っています。てなわけで、ひとまず11月までの3、4ヶ月間何をしておいたら良さそうか、無課金初期税パル目線でピックアップしてみましたので、ちょっとずつ準備進めていきましょう。途中若草 EX が追加されたりとか、多少また考察することが増えるとは思うんですけれども、臨機応変にやっていきたいと思います。それでは参ります。ってことで、アンバーに向けてやっておきたい準備。まあ当たり前のことばっかりではあるんですが、大きく4つピックアップしてみました。1、食材ポケモンの厳選。2、夢のかけら集め。3、サブレ飴集め。4、木の実ポケモンの育成。これをやりながら、来光炎帝水訓リサーチを挟んだり、若草 EX を挟んだり、ハロウィンを挟んだりして進行していくことになるだろうなと思います。他にもね、思いつくことがあれば、ぜひたくさんコメントに書き込んでもらえたらなと思います。皆さんの知恵もお貸しください。で、これらを説明していく前に、そもそもなんでアンバーに向けて準備するのっていうところをまずお話ししたいと思います。その一番の理由は、アンバー環境が長く続くかもしれないからですね。具体的には1年以上続きそうだからっていうことになります。ポケモンスリープってこれまで新フィールドが来るたびに新食材が追加されて、それを使った最強の料理も追加されて環境が大きく変わることになるわけなんですが、今回のアンバー渓谷は前回のゴールドが追加されてから1年以上待ったっていうことで、アンバー環境も1年以上続く結構長い期間になることが考えられます。ってことは、そこで活躍するポケモンはこれから1年以上にわたって活躍してくれるかもしれないってことで、今のうちに活躍が期待されるポケモンを抑えておきたいよねっていう感じですね。で、アンバーに行ったら新食材のポケモンをいち早く狙って新環境のスタートダッシュを切りながら1年間よろしくねってやれたら最高かなと思ってます。早めに新料理に取り掛かれれば、レシピレベルが上がった強い料理を長い期間作ることができるかと思うので、それこそ若草 EX だとか、なんならシアン EX とかもね、解禁されるかもしれないんですけれども、いろんなところで力を貸してもらえるんじゃないかなと思うんですよね。なので、新食材のポケモンを活かすためにも、今のうちにやれる準備はしておきたいなっていうのが今回の動画の大枠となっています。言うてもね、来年もバレンタインとかスプリングフェスとかそういうタイミングで新たなレシピが追加されるんじゃないかなとは思うんですけれども、とはいえね、私未だに目覚めるパワーシチューも負けん気コーヒーサラダもスパークスパイスコーラもバリバリ現役なので、よほどのことがない限りは非常に長い期間力を貸してくれるだろうなと思っています。てなわけでね、これらを踏まえてやっておきたいこと、優先度が高そうなものから順番にお話ししていきます。ってことで、まず1、食材ポケモンの厳選。今しがたお話ししました新フィールドに行って新料理を活躍させたいんだと。で、新フィールドに行ったら最初に新食材のポケモンを全力で探しに行くことになるでしょうから、今のうちに料理の地盤を固めておけると良さそうですよね。今集めるのが苦手な食材があるのであれば、なるべくそれをなくせるように今のうちに動いておくといいかと思います。また食材のポケモンではないんですが、料理パワーアップ。鍋拡張のポケモンは10中8区新料理になくてはならない要素になるかと思うので、もう実質5つ目の食材みたいなものとして、そこもしっかり厳選しておくといいかと思います。鍋拡張ポケモンもね、ゴールド環境ではずーっと出ずっぱりでした。ででんねも出ずっぱりだったので、そこも料理絡みってことで、ここにね、含めちゃっていいのかなと思いますね。また、食材に関して、この動画とかで詳しくお話ししているんですが、ゴールド環境のいわゆる最強レシピであんまり採用されなかった食材は次、アンバー環境で活躍できるのではと予想しています。激辛ハーブ、若草コーンを筆頭に、若草大豆、味わいキノコ、あったかジンジャーあたりはレシピ数が少なかったですよね。あとは最近クチートが追加されましたピュアなオイル、ラッキーの第2食材ほっこりポテトとか、あとね、不安な方は美味しい尻尾、どう集めるかっていうのもまあ考えておくといいかなと思いますね。育てるのはね、その時が来たらでいいと思うんですけれども。
また、リラックスカカオもエクレアくらいしか出番がなかったといえばそうなんですが、パルデアウパーはアンバーに内定していますので、そういう子は若干厳選の優先度を落としても、まだ現地でなんとかできるかなとか思ったりもしますね。こちらの動画でアンバーの出現ポケモン予想もしましたので、自分なりの予想も各々ね、交えつつ、苦手な食材を中心に準備していけるとより良いのかなと思います。この動画ではね、ゴクリンアンバーにはいないかもなーって言ったんですけど、ゴクリンってむしろ水辺に生息していて、ヌメラたちとも関係性があるよっていうのをゴクリンマスターに教えてもらったりもしたので、ぜひコメント欄も覗いてみてください。まあゴクリンはね、食材のポケモンじゃないんですけどね。ちなみにこれは半分オカルトというか、昨年のパルデア御三家が食材ポケモンだったからそうなのかもしれないんですが、ニャオハのポテトはサラダで、ホゲータのリンゴはデザートで、クワッスの大豆はカレーで、すべてゴールドの最初の最強レシピで使われていました。てなわけで、キモリの卵、アチャモのキノコ、水五郎のコーン、ちょっとだけどうなるのか楽しみにしています。そんなわけで、アンバー環境でいち早く料理に取り掛かりたい場合は、今のうちに苦手な食材をなくしておけるとベターですよね。もちろんレベル60を狙えればとかね、それが一番いいかとは思うんですが、レベル30まででもサブスキル次第では遜色ない活躍ができる子もいますし、アップデートでレベル30までは結構上げやすくなりましたので、一旦重要そうな食材のポケモンはうまいことをキープしたりとか、この後出てくるリソース絡みの問題と一緒に考えてみてください。そんな食材ポケモンの厳選が個人的な優先度第1位ですね。続いて2番目、夢のかけら集め。これも今意識しておきたいポイントになるかなと思います。というのも、11月、12月は夢のかけらを大量に使うことになりそうだからですね。11月は新フィールドの追加に伴う寝顔の目標の追加。それを達成すると、これまで通りであれば、鍋のサイズを大きくすることができるはずです。そこで、まあ、特大の夢のかけらを持っていかれることになるでしょう。11月にそんなにばっこり持っていかれるかもしれないのに、12月には年に一度のあの機能が返ってくるでしょう。ミニではないアメブースト。ここで新ポケモンをバッキャバキャに育てたっていいですし、ライコウ、エンテ、スイ君を育てる方も出てくることと思います。そこを見据えてかけら稼ぎというか節約というか、えほやっておくのもおすすめですね。鍋の拡張も新たな料理のためにやるっていうことになるでしょうし、アメブーストも新食材のポケモンのレベル60とかいけたら心強そうですよね。鍋に関しては昨今キャンチケなしでは料理パワーアップを最低2回発動させないと、重ねがけしないと作れない料理群が登場しましたので、どこまで拡張するべきかっていうのは新レシピが判明するまではちょっとわからないポイントになるかなとは思ってるんですが、スキルレベル8の解禁もあるかと思ってますしね。これまで通り全4回12個分容量を大きくできるんだとしたら、前回のラスト66から69にする際には44万かけら必要でしたね。34万から10万アップでした。ってことは超仮にですけど、12万、15万、19万、24万みたいにアップしていくんだとしたら、56万、71万、90万、114万、合計331万かけら必要になりますので、まあ足りたらね、それをアメブーストに回せばいいだけなので、350万とか400万かけらくらい持ってアンバーに乗り込めたら大体なんとかなるんじゃないかなとは思っているんですが、あとは運営さんのさじ加減次第ですね。そしてアメブースト、ミニではないので夢のかけらの消費量は4倍ではなく5倍になるはずですね。昨年は5倍でした。ここもどれくらいポケモンを育てたいかとか、それこそ3件リサーチの結果次第でも大きく変わってくるでしょうから一概には言えないんですけれども、例えば新ポケモンをレベル15から50にするのであれば、およそ飴500個かけら42万。いやいやレベル60目指すっしょってなるなら、飴およそ920個かけら135万。80万増えんの ?50 から60で。と、まあね、そんな感じとなっておりますし、ライコウたちであればこの 1.8 倍かかるわけですし、新ポケモンが海竜バンギラスタイプの可能性もまだありますよね。ってことで、ぜひそこまで意識して夢のかけら集めできる方はやっておくといいのかなと思いますね。で、
若草 EX がかけら集めの強い味方になってくれる可能性もあると思っているので、メインスキル夢のかけらゲット S に金種をつぎ込むかどうかっていうのはちょっと待ってもいいんじゃないかなとは思ってます。ここもね、めちゃめちゃ難しいポイントですよね。夢のかけらゲットのポケモンって、まず間違いなく EX では活躍できない寄りのポケモンたちだと思うので、どんな調整になるのか、EX がどうなるのかもそうですし、夢のかけらゲットにさらなるアッパーが入る可能性も若干あるんじゃないかなーって、私が丸のおむ使いなので願望込みなんですけど、思っているので、ひとまずね、EX を待ちながら、そして EX を活かしながら、すでにかけらゲットできる方はうまいことかけら稼ぎにも主眼を置きつつ進行していきましょう。ここからね、まだ3、4ヶ月あるとはいえ、2週間に1回キャンペーンが行われたりとか、3件リサーチが2週間続いたりとかするかもしれないって思うと、仮に11月まで、8、9、10月でもあと13、4週間の半分は潰れそうだし、若草 EX にも行くことになるでしょうし、プレミアムパスなら月2回は行くだろうし、みたいに考えていくと、のんびりかけら集めできるタイミングって結構限られているかなと思うので、なんならね、今週はもう丸ノーム出すかなとかね、考えてもいいのかななんて思いますね。若草 EX もアンバー渓谷も最初はフィールドボーナス 0% で始まるのかなと思うので、最初のタイミングはね、かけらを稼ぎにくくなるだろうことも考慮しつつ、ぜひかけら稼ぎや節約も考えてみてください。そんな夢のかけら集めでした。続いて3番目、サブレ飴集めですね。ここは特に無課金的な要素強めなのかなと思います。1番の準備も2番の準備も結局のところ新食材が用意できてこそ意味を持つものになりますので、アンバーが来たら全力で新ポケモンを狙いに行きたいところです。特にアンバー実装の翌週から2週間はおそらくアンバー渓谷登場キャンペーンが行われて新ポケモンがピックアップされることになるかと思います。若草本島にも顔を見せに来てくれるあれですね。ラピスゴールドの時は小ピックアップでした。この2週間はいきなり勝負の2週間になるかと思いますので、特に無課金はしっかりサブレも用意して出し惜しみせずにやりたい。私はやりたい。私のね、サブアカウントでは未だにミニリュウ、ラルトス、アゴジムシの厳選が終わっておりませんので、厳選ってね、本当に沼オブ沼なんですけれども、ここで運よく厳選を終えられれば、そこから1年間バラ色の未来が待っているかもしれないってことで、ぜひ今のうちからサブレ計画をどうするのかっていうのはなんとなく意識しておきたいなと思います。私ね、2周年記念パック L を買ったんですけれども、サブスキルの種が入ってるやつ。スーパーサブレとかがね、若干補充されたりもしましたので、これを例えばダークライに使うのか、ライコーたちに使うのか、はたまた11月まで握っておくのか、そういったね、サブレとか、ライコーたちにマスターサブレ投げるのかどうかとかも含めて、各々のサブレ計画、スリープポイントとかも含めてね、今一度考えていただけたらなと思います。とりあえずパルは伝説のポケモンたちよりも新食材のポケモンを優先しようかなとは思ってますね。お手伝いブーストもね、私はあれ食材を集める補助スキルだと思っているので、順番的には新食材があってから3件が欲しいっていう順番なんですよね。イベントはね3件の方が先に来ちゃうんですけど、なので無理のないサブレ計画を特に無課金の方は考えていただくか、やっちまおうぜ課金ってことでね、そういったこともご検討ください。で、道具バッグに余裕のある方はね、万能飴とかもアンバー追加されて割とすぐにホリデーの飴ブーストが来るかなと思うので、新ポケモンに使えるようにキープしておくっていうのもおすすめかなと思います。それこそ2周年パックの万能飴 L。あれありがたいね、飴100個分。バッグを圧迫しないので、久しぶりに圧迫しない飴のありがたみを感じてますね。ちょっとね、今後飴 M とかをゲットしたらちょいちょいキープしとこうってマジで今更ながら思いました。もうアチーブメントのやつとかだいぶ使っちゃったんですけどね。私ね、道具バッグを拡張していないので、何をどれくらい貯めていくかっていうのは今のうちからなんとなく調整していこうかなと思います。ってことで、ちょっと気が早い部分もあるんですけれども、アンバー実装のタイミングで本気を出せるように、サブレと飴を中心にアイテム類、スリープポイント、ダイヤ等々、リソースをどうしていくのか、メインスキルの種をどうするのか、今一度自分自身の優先順位を考えておけるといいんじゃないかなと思います。
そんなサブレ飴集めでした。そして最後4番目が木の実ポケモンの育成ですね。厳選ではなくあえて育成としてみました。今から狙うのであれば木の実のポケモンの優先度は食材のポケモンほど高くなくていいんじゃないかと特に無課金目線では思ってます。というのも今後さらに料理の食材数が多くなっていくことが予想されるので、料理を軸にしつつさらに木の実のポケモンもがっつり活躍させようってなると非常に高いハードルとなりそうなのが一つ。レベル60の AAA 食材ポケモンとかポンポコ育成できたり、キャンチケがあるんだったらまだしも、無課金にそれって結構高いハードルなんじゃないかなと思っているんですが、いかがでしょうか。また、それに加えて、レベルを上げないと強さを発揮しにくいっていう特徴から、育成に夢のかけらをどっちり使うことになるだろうことも、かけらを貯めておきたいこのタイミング的にどうなのみがあるので、今からならレベル30でも十二分に活躍できる食材ポケモンの方を優先して、余裕がある方は追加で厳選したりとか、すでに育てている子がいる場合は、しっかりレベル60にはしておいたりとか、それくらいの温度感でとりあえずいいんじゃないかなと思ってます。とはいえね、木の実のポケモンが弱いっていうわけではないんですよね。なんなら1年近くアンバーが主戦場になるのであれば、レベル65、70、もしかしたら75はどうでしょうね。あとはなんなら木の実の数 M とかはさすがに3年目には来ないでしょうか。とにかくね、かなり長い期間活躍してくれそうだっていうのは食材ポケモン同様なので、余裕があればそれこそ最初からレベル65近くしてね、お手伝いしてもらうとかできたら最高ではありますよね。それこそアンバーに乗り込んだ瞬間って誰しも今の料理を引っ提げていくわけですから、バタフリー、ヤーボック、チルタリス、みんなね、食材的にもしっかり活かせるかと思うので、やれそうな方はもうちょっと積極的に検討してみてください。まあ、なんやかんや食材ポケモンよりはハードル高いだろうってことと、食材ポケモンは頭数を増やしやすくて、若草 EX でも活躍しやすいかなとか、もろもろ込みでこの優先度にしてみました。あとはね、ライコウスイ君限定のお手伝いブーストを食材補助スキルだと思っているのもあります。そんな感じで、ぜひ自分の手持ちのポケモンや夢のかけらと相談してみてください。そんな木の実ポケモンの育成でした。といった感じで、大枠でやっておきたいのはこんなところかなと思っています。食材ポケモンを探しに行って、夢のかけらを稼ぐためにも EX にも挑戦して、キャンペーンもちょこちょこ挟まるかと思うので、追加ポケモンがいたりとか、ピックアップがあったりとか、ハロウィンとかスクスクウィークとかで飴が増えたりとかね、そういったものもアンバー環境の1年間で活躍できそうかなっていうことを軸に考えてあげると、快適なポケモンスリープ3年目が送れるんじゃないかなと思います。まあこれはね、アンバー環境に重きを置いた、こっから先の1年とか1年数ヶ月とかで失敗しにくいっていうかね、大ごけしづらいっていう選択肢だと思うので、またね、最強を目指すとか、そういう場合には違った戦略が必要になってくるんじゃないかなとは思います。なのでね、ぜひ、私はこういう準備をしますよとか、このポケモン探しとくとよくないとか、ゴールドの時はこういう風にしてましたよとか、何でもコメント頂戴できますと幸いです。ぜひ一緒に3年目のいいスタートダッシュが切れるように、もろもろ考えていきましょう。そんな11月までにやっておきたいこと4選でした。ということで、ここまでご視聴いただきまして誠にありがとうございました。お相手パルでした。よろしければ動画にグッドを押していただけますと動画制作の励みとなります。いつもたくさんのコメントとグッド本当にありがとうございます。そんなわけでね、この動画を作り終えてアップするぞっていうタイミングで連発スキルウィークボリューム2が告知されましたね。君最初ボリューム1って言ってなかったじゃんっていうね。エレズンとストリンダーが来るということで、ストリンダーはね、ハイとローな姿があるので、寝顔もきっと違うだろうし、厳選もまあ大変そうですよね。なお彼らは特性プラスマイナスを持っています。専用特性のね、パンクロックのイメージが強いんですけど、音技の威力が強化されたりとか、音技のダメージを減らせるやつ。現時点ではね、メインスキルについて言及がないってことは、そういうことなんだろうなと思ってます。マジで厳選むずすぎないハイな姿とローな姿、集める食材はさすがに一緒かなと思うので、何になるでしょうね、第一食材ね。
またね、若草 EX もこのタイミングでいけることが確定しましたので、スキルポケモンはメインスキル確率 1.5 倍のこのタイミングで若草 EX に行くのかどうかっていうのも悩ましいですよね。それプラスね、何かしらのボーナスがかかるかとも思うので、きっとね、若草 EX 攻略はしやすい反面、エナジーが稼ぎづらかったりとか、ポケモンの頭数を増やしづらかったりとかで、エレズン厳選にもあんまり向かないんじゃないかなと思いますし、それこそ夢のかけら集めをスキルでやりたいっていうならスルーするのもありなのかなみたいな感じで考えることがね、ぐっと増えたかなと思います。またね、とりあえず解説考察動画出そうと思いますので、そちらもね、お待ちいただけたらなと思います。みんなはね、連発スキルウィークボリューム2で若草 EX に行くのかどうかも、ぜひね、コメントお待ちしております。ちなみに来週は何にもないのかな？アップデートが来るだけですかね。そんなわけで、今のうちにやりたいことだったり厳選進めておきましょう。今日も元気にいってらっしゃい。またね、バイバーイ。